ボンジョー。皆様いかがお過ごしでしょうか。今日はパリからルアンへの日帰り旅、アルマダという4年ぶりのイベントが開かれているので、それを見に行きましょう。パリ・サンラザール駅です。久しぶりに来ましたけれども、そうそう、これが駅のシンボルなんですよね。時計のオブジェです。駅の建物はと見ますと、正面の時計がないじゃないですか。これシャレですかね。それともフランスお得意の故障中ということかしら。駅の中に入っていきます。私が乗りたい列車の表示を探します。これ10時12分発ルアン・リブドワット行き。リブドワットっていうのは右の岸、右岸の意味。ルアンはパリと同じくセーヌ川を中心にして発達した町です。パリにいくつかあるターミナル駅の中でもサンラザール駅は最も乗降客が多いというふうに聞いたことがあります。今日は土曜日なのでお出かけする感じの人が多いですね。おなじみのストリートピアノ。パリではストリートピアノを演奏している人は断然男の人が多い気がします。ノルマンディー地方の地図があります。この駅はその地方への玄関口。ここがパリ・サンラザール駅で、モネの家があることで有名なベルノン・ジヴェルニーの駅を通過して目指すのはルーアン。この肖像画は誰だかわかりますか？そうです、ジャンヌ・ダルクなんです。ルーアンはジャンヌ・ダルクが最後を迎えた土地なんですね。そしてセーヌの河口、海に注ぐのはルアーブルの町です。パリの駅には昔改札というものがなかったんですけど、最近自動改札機が増えてきました。列車がホームに入ってきました。この列車はおそらく自転車ごと乗れるんでしょうね。普通列車で自由席なので空いてそうな車両を探そうと思います。結局先頭の方まで来てしまいました。2階建て車両。私はどうしても上の方に席を取りたいんですよね。高いところに登りたがるのは何とやらと言いますけど、私もちょっとお調子者なんでしょうかね。列車は帝国に出発しました。Mesdames, Messieurs, bonjour et bienvenue dans ce train nomade de 13 145 à destination de Rouen-Rive-Droite. Ce train desservira les gares de Mantes-la-Jolie, Rosny-sur-Seine, Bonnières, Vernon-Giverny, Gaillon-Bevois, Val-de-Reuil, Oissel et Rouen-Rive-Droite sont terminus. Mesdames, Messieurs, si vous n'avez pas acheté votre titre de transport, merci de le signaler au personnel de bord situé actuellement à l'arrière de ce train et ceci avant toute opération de contrôle. La SNCF vous invite pour votre sécurité à étiqueter vos bagages et à ne pas les laisser sans charge. 座れない人もいるくらい混雑しています。これもセーヌ川。奥にはラ・デファンスのビル群が見えています。パリからルアンまではセーヌを何度も越えながら行く路線。これもセーヌです。
1時間半ほどでルアンに着きました。かなりの人ですね。皆さんやはりアルマダに行くんでしょうか。ルアンの駅の構内、なんとなく教会を思わせるような作りではないですか。私は好きな感じですね。ルアン大聖堂の絵が掲げられています。アルマダへの交通の案内が出ています。T の4の停留所まで行けばいいと書いてありますね。まずは歩いて100メートル。私はルアンに何度か来ていて、多少土地感があります。セーヌ川までは歩いてでも行かれる距離だったはずですが、ここは駅の案内に従うことにしましょう。心なしか若い人が多いような気がします。ここ車道だと思いますけど、皆さんどんどん勝手に渡って行きますね。見えてきました T4 の停留所。なるほど、これは2両編成のバスですね。これに乗ってベルジュというバス停で降りれば目的地に行かれるはずです。バスを降りて人の流れについていくことにしましょう。これはスモークツリーかな。ちょっと惹かれます。私は実は会場で待ち合わせをしています。このチャンネルをご覧になってくださっている方々はもうお分かりでしょう。セーヌの源流に暮らすマリジャンヌとジャッキーさんです。今回は2人もアルマダに来られるというので、私も一日をご一緒することにしました。さて、そもそもアルマダって何とお思いでしょう。これはルアンのセーヌ川岸に世界からの帆船が集結するというイベントなんです。数年に一度開かれていて、今年は40隻以上の帆船がやってきているようです。前回のアルマダは2019年、10日間でなんと600万人もの人が訪れたといいます。ルアンは海から結構離れています。直線距離でおよそ70キロ、セーヌを伝うと123キロだそうです。けれどもセーヌマリティム、つまり海のセーヌという県の名前が象徴するように、河口から遡ってルアンまでのセーヌ川は海の領域でもあるんです。大型船もここまで川を登って来られるような橋の設計になっています。昔々バイキングは海からこのセーヌ伝いにルアンはもちろんのこと、はるばるパリまで攻め上がってきたという歴史を思い出します。まるで帆船の青空博物館のようではありませんか。船が好きな人にとってはワクワクするような場所でしょうね。ジャッキーさんは若い頃エンジニアとして造船の現場でも体験を積んだそうです。彼によれば船はあらゆる分野のテクノロジーの集大成みたいなもの。なるほど、そうかもしれませんね。
なんせ40隻もの船が川沿いに並んでいるということで、これがもう何キロにもわたって続きます。先週3日間滞在したという友人は毎日2万歩歩いたと言っていました。確かに全部見ようと思ったらそれくらい歩きそうですね。体力勝負です。あれ、こんなところに海苔巻き？おそらくこの船は貸し切りか何かになっていて、特別なイベントをやってるんでしょうかね。そうそう、この黄色いものがちらちらよく見えていたんですが、無料で配布されている折りたたみ式の扇子だったんですね。この日はね、本当に暑かったです。アルマダではこのように停泊している船に実際に乗ってみることもできます。ちなみにこのイベントは入場無料で、しかも船の中を見学するのにもお金はかからなさそうでした。ただひたすら列に並んで順番を待ちます。私は残念ながらその元気がありませんでしたので、岸辺からずっと眺めているだけでしたけどね。船のオリジナル T シャツも売ってますね。とにかく暑い日だったので、水道水のディストリビューターに行列ができていました。水分補給大事ですよね。私たちはと言いますと、こちらの方で水分補給をしたいと思います。ブラスリに入るにも長いこと並んで待たなくてはいけませんでしたけれども、帆船を眺めながらという特等席が取れました。再会を祝って乾杯です。ランチに私はムール貝の白ワイン蒸しを選びました。これ時々食べたくなるんですよね。パリに来て最初に見た時はびっくりしましたけど、この量結構食べられます。そして私は貝殻を使っていつもいただきます。これが私の格闘の後、完食はできませんでした。そうこうしている間に船の帆が畳まれていました。それにしても船員さんたち、制服姿がとってもかっこいいです。しかもこうして女性には手を差し伸べて、紳士的で素敵ですよね。この船には女性の船員さんもいました。凛としていてかっこいいです。マリンルップといえばフランスではこのメーカーです。ちょっと覗いてみましょう。ここの商品は縫製がとってもいいんですよね。長持ちします。ここにはアルマダ2023年記念のオリジナルの商品もありました。なるほど、肘のところに模様が出る作りなんですね。これは船のお掃除用具。船員さんたちがここで買うんでしょうか。岸辺を歩いていると、こんなシーンにも出くわしました。
私は実は20年前にもこのアルマダに来ています。その時からするとかなり賑やかになったような気がします。そして当時はこの橋はなかったと思います。この橋は車道と歩道の部分が上に上がるので、それで高いマストを持った船でも通り抜けができるようなんです。私が今回このアルマダに日帰りで来ようと思ったのは、マリジャンヌとジャッキーとこの特別な機会を一緒に過ごすというのが目的でしたが、そもそも私たちはフランソワ・ギヨットさんからお誘いを受けていました。この写真の右の男性がフランソワさん。彼はセーヌにまつわる人たちのポートレートの展覧会をするので、その紹介をこのアルマダでと思っていたわけなんです。実はパリで私も写真を撮られていて、マリジャヌをはじめ私たちなんとマイクを持たされてしまいました。それぞれがそれぞれのセーヌのヒストリーを語るということだったようで、私は全く準備してなかったんですけれども、もうこうなったらしょうがないと、セーヌの源流を初めて訪ねた時のことなど大汗をかきながら話しました。まあ人生には予測不可能なことが起きるものですね。さて、ルーアンの次回のアルマダは4年後の2027年に開催される予定だそうです。このイベントをもっとよく楽しむには、遊覧船で川から帆船を眺めるというのがいいかもしれません。また毎晩のように花火が上がるので、夜とまた朝のセーヌを見るのも楽しいかもしれません。あるいはできたら最終日、ルーアンからルアーブルのセーヌの流域のどこかの地点に落ち着いて、たくさんの船が帆を上げて海を目指して進んでいくのを眺めるのも贅沢な体験なのではないかと思います。4年後の今頃、自分は一体どこで何をしているのだろうと思いつつ、帰りの列車の窓からセーヌを眺めていました。最後までご覧くださいましてどうもありがとうございました。この動画が気に入ってくださったら、チャンネル登録、そしていいねをお願いします。とても励みになります。ではまた次回お会いいたしましょう。アビアント。